ごきげんよう、あすままです。コストコ購入品、アレンジやルーティンを交えてご紹介します。チャンネル登録もお願いします。エビチリカーパオ5個入り 100g あたり268円で2651円です。デリカコーナーの新商品です。1個あたりは 530.2 円。加工日は昨日、消費期限は明日です。個体差はありますが、これは 210g、475kcal です。パウズの直径は12センチです。大きなエビフリッターが3つと、長ネギの千切りと青ネギの小口切りがトッピングされています。冷たいままでも食べられなくはないんですけれども、パウズが硬いです。断然温めた方がふんわりしますし、美味しいです。800W で30秒温めました。バーガー袋に入れると食べやすいです。パオズは甘めというか、パオズはこんなもんでしょう。トンポーローもいいんですけれども、エビチリもありですね。チリはマイルドで美味しいんですけれども、ボリューミーすぎて食べ飽きます。もさもさっとしてるので、私はもうギルティーですけれども、マヨネーズをプラスして、主人はマスタードをプラスしていました。千年やワッフルスティック10個入り978円です。大人気の大人のバームの千年屋さんのワッフルです。商品名はふんわりしっとりスティックワッフルです。1個あたりは 97.8 円。製造は岐阜県。賞味期限は4月21日です。約2ヶ月半です。長さは13センチから14センチくらい、幅は35ミリくらいのスティック状のワッフルです。189kcal です。個包装になってますから、袋を破ってワンハンドで食べられます。ふんわりしっかりもっちりしていて甘めです。マーガリンの風味、シュガーのジャリッと感も少しあって、ドーナツに近い印象です。甘めなのに嫌な甘さではなく美味しいです。大人気の大人のバームよりも私はこちらの方が好みです。私が食べたことがある常温ワッフルでは一番美味しいと思いました。パッケージのデザインは、今風で上品で良いんですけれども、バームクーヘンのような箱入りに比べるとチープに見えてしまうので、しっとり滑らか大人のバームと同じシリーズにした方が売れるんじゃないかな余計なお世話ですかね。ふるったカシューアップルミックススムージー 960g が2本1348円です。メルマガ掲載の新商品です。原産国は台湾。賞味期限は4月11日です。約2ヶ月です。カシューナッツではなくカシューアップルです。カシューナッツの果実の部分だそうで、日本人には馴染みがないですよね。私は知らなかったです。南国フルーツたっぷりなのに意外にサラサラしたスムージーです。一口目にふわっとバナナが香りますが、カシューアップルの匂いなのかな、少し癖がある香りがします。甘みよりも酸味が勝っています。といっても酸っぱいわけではなく、飲みやすく、私は美味しいと思ったんですけれども、ほんの少しですが渋みもあり、喉と後味にざらつきが残るのと、慣れない味のせいか家族には不評でした。クラシックバゲット498円から100円オフは2月8日までです。メルマガ掲載品です。1月に登場した新商品です。加工日は今日、消費期限は明日です。長さは38センチ、幅は6センチから7センチくらいの細長いバゲットで、クープがかっこよく入って美味しそうです。クラストがハードなので包丁で切りやすいです。クラムの気泡もいい感じで、バゲットのお手本ですね。軽く温めると少し柔らかくなり、香りも立ちます。原材料にバターと砂糖はなく、サワー種の酸味と噛むほどに感じる甘みも良くて、お味もバゲットのお手本です。シチューやスープにつけても崩れることなくしっかり。ベーカリーコーナーではフェイス売り場面積ですね、もう狭くてちょっとね地味なんですけれども、隠れた名品みたいなまた食べたいと思うバゲットです。伊藤ハム至福のビーフシチュー 210g が4袋1980円から400円オフは2月8日までです。メルマガ掲載品です。ビーフは輸入ですが製造は宮城県。
賞味期限は2月26日です。約1ヶ月弱です。温め方は湯煎です。袋のまま6分ボイルします。ソースが焦げる可能性があるのでレンジは不可だそうです。牛肉は大きめでゴロゴロとたくさん入っています。ほろほろと崩れるほどに柔らかく、トロトロした食感で食べやすいです。濃厚なソースもしつこくなく好みの味です。インスタントで便利だけど味がしょっぱく肉少なめってパターンが多いんですけれども、私はね、これは美味しいし、ビーフがしっかり主役を果たしています。1人分395円でレストランのようなクオリティのね、満足です。北海道スープアソートパック6種類が4袋ずつ1548円です。製造は北海道、賞味期限は11月29日です。約11ヶ月です。1袋あたりは業数で先週買ったコーンポタージュの倍のお値段ですけれども、いろんな味が楽しめるのは良いですね。娘のリクエストなんですけれども、受験生イコールコーンポタだそうです。コーンスープ、オニオンスープ、サーモンクリームスープ、真っ赤なビーツのポタージュ、インカの目覚めポタージュ、緑香る野菜のポタージュの6種類です。カロリーはそれぞれ違って、一番低いのがオニオンスープで21キロカロリー、高いのはインカの目覚めポタージュで78キロカロリーです。気になる真っ赤なビーツを食べてみます。パウダーは薄いピンク色。お湯を 150ml 注ぐとワイン色に近い深く濃いピンクになります。ささっとすぐに溶けます。パセリも少し入っていますね。甘みしっかりなのに後味はしつこくなくとても美味しいです。他はまだ飲んでいませんが、クオリティの高い粉末スープだと私は思いました。木村屋ベーコン&チーズ6個入り698円です。1個あたりは108円。製造は千葉県。消費期限はあさってです。クリーミー&チーズはなかったです。直径は9センチ、厚さは25ミリくらいから28ミリくらいです。1個あたりは232キロカロリーです。中は空洞ですが、フィリングの量はちょうどよく入っています。ベーコンもしっかり目立っていますし、チーズペーストも美味しいです。そのままでも美味しいんですけれども、600ワットで30秒くらい温めるとふんわりしますし、フィリングもクリーミーになって美味しいです。木村屋ビーフシチューパン6個入り648円です。1個あたりは 116.3 円。製造は千葉県。消費期限はしあさってです。昭和のシリーズはどんどん新しいのと切り替わってますけれども、きんぴらごぼうパンはまだありました。縦横 85mm で高さは 45mm の直方体、188キロカロリーです。ふわふわのパン生地の中は空洞です。フィリングは控えめに入っているように見えますが、濃いめの味付けなので私には多いくらいです。右側半分をレンジ600ワットで20秒温めてきました。さらにふわふわになっています。温めた方が圧倒的に美味しいです。ビーフシチューはペーストです。具の食感はあるようなないようなで、ほぼないです。ビーフシチューあんって言いたくなるくらいの甘口シチューで、ちょっとね意外です。袋ごと冷凍もしてみました。袋ごとレンジ OK かは書いてなかったんですけれども、袋に数箇所切り込みを入れて電子レンジで温めました。600ワットで60秒加熱してみたら、パンは少し汗をかいていますが熱々のふわふわです。アイランドプリンセスマカダミアポップコーンクランチ 453g 1788円です。原産国はアメリカ。賞味期限は見づらいんですけれども、12月6日ですね。約10ヶ月です。丸々と大きめなポップコーンにキャラメルが絡めてあって、とても甘いです。キャラメルというよりシュガーバターって味わいなんですけれども、歯にはしっかりキャラメルがまとわりつきます。マカダミアは下の方に沈んでしまってました。ブラジルナッツ現象ですね。マカダミアナッツがポップコーンに一瞬で変身という手品にも使えます。
マカダミアにもキャラメルがコーティングされているのでかなりしつこい甘さです。でも美味しいのでついつい食べてしまう悪魔的なポップコーンです。1食分 30g ですとこれくらい、140キロカロリーです。カタリナシナモントーストシリアル 567g、 1998円です。ケトです。原産国はアメリカ、賞味期限は11月30日です。約10ヶ月です。シナモンの香りはかなり強いので苦手な方もおられるかもですが、15ミリくらいの固めのチップスです。カサクで香ばしいです。ケトにしては美味しくて、これなら続けられそうです。1食分は 36g で110キロカロリー、低脂肪乳をかけて合わせて138キロカロリーです。じゃ足りないので私は味噌汁も食べました。ビビゴちりめんナッツ炒め 60g が4袋1480円です。原産国は韓国、賞味期限は3月31日です。約2ヶ月です。ねっとりとしてます。ちりめんとかぼちゃの種、アーモンド、くるみがバランスよく入ってて食感も良いです。甘みは強めです。おせちのナッツ入りた作りに似ていますが、ニンニクが香ります。美味しいけれどもかなり濃いので、そんなにガツガツ食べられるものではなく、酒の魚かご飯のお供にぴったりだと思います。おにぎりにしても美味しいです。今週のお酒はトリスハイボール、美味しい濃いめです。ファミマアプリでいただいたのでコストコとは関係ありません。メニューはマカダミアポップコーンクランチ、恵方巻きのサラダ巻き、ツナ巻き、ちりめんナッツ炒めです。毎週金曜日にまとめ買いをしています。詳しいレビューは数回に分けて編集完了次第アップしていきます。チャンネル登録をお願いします。概要欄にご紹介しきれなかった購入品も含めた価格情報などを載せています。お買い物の参考になさってください。今回も最後まで見てくださりありがとうございました。